では1つ目の質問なんですが、キリンはなぜ首が長いんでしょうか。はい、首が長い理由には諸説ありますが、最も広く言われているのが、キリンは野生下ではたくさんの草食動物と共に暮らしております。でその中でも背の高い葉っぱを食べれた方がもちろん食べる量がたくさんありますので、効率よく食べることができますので、首が長く進化したのではないかというふうに言われております。ありがとうございます。次に、キリンは1日どのくらいの量を食べるんでしょうか。はい、1日に約60キロ分ぐらいご飯を食べます。で野生下では100種類以上の植物を移動しながらそのぐらいの量ですね、たくさんの量を食べます。はい、ありがとうございます。キリンの角なんですが、何に使うんでしょうか。はい、角は合計で5本あるのですが、喧嘩をするときは首を使ってネッキングと呼ばれる行動で喧嘩をするんですけど、角は5本ありますが、特に、当たる程度で、特に角を使って喧嘩するというわけではありません。キリンはどんな姿で寝るんでしょうか。はい、基本的には野生下では、外敵がいますので、基本的には立ったまま1日に20分ほどしか睡眠をですね、取らないというふうに言われております。ただ、動物園で暮らすキリンは、外敵がいませんので、座ったまま休むことも見られます。ありがとうございます。はい。